みんな注目。かわいい娘がやってきたよ。名前はあこちゃん。熊本生まれの若い娘です。笹を学食いしています。体調も良さそうです。遠いところから来てくれてありがとうね。リーファちゃんは目鼻立ちがくっきりした幹だったけど、この子はキュート系ですね。かなり人気です。あこちゃんスマイルに脳殺されている人だそう。いっぱい笹を食べたら爆睡モードへ突入。この後シェーな寝相にお茶目な一面も魅力ですよ。